はい、マジでこんにちは。マジでこんにちは。マジでこんにちは。どうも。マジでこんにちは。ありがとうございます。はい。今日はね、めちゃくちゃいいシャツをね、2着買ったんで、そちらを紹介したいと思います。ちょっと余談なんですけど、まあ引っ越ししますよ、つって。状況するよっていう動画も上げたんですけど、ま、あと何日後ほんま10日後ぐらいに多分上京することになるんですけど、でもなんて言ったらいいですか、ちょっと予定とかの兼ね合いで、もう1週間後には荷物を郵便局に持っていかないといけない状況なんですよ。こう自分でスケジュール見た限り。でも一つも準備してない。引っ越しのね、もう引っ越し業者さんとかじゃなくて、こちらの段ボールさんに詰めて郵便局に1週間後にはもう持っていかないといけないんですけど、一つも終わってなくて、今日から引っ越し準備する日みたいなのを僕は設けてないわけです。なんかこうちょっと軽くやっていこうって思うんですけど、このサイズの段ボールをまず広げれる場所がないっていう、この部屋に広げてしまったら終わりなんですよ。僕はどこで寝ればいいのみたいな、でこれはどこに置けばいいのみたいな、この状態からね、あそこに入れたりしてますけど、こうやった時にもう絶対何かしらの上に置くことになるんで、ものすごい不便なんですよね。動きづらくなってしまうんで、全然準備が進んでないよっていう。えらいこっちゃ。はい、まあ余談しかなかったんですけど。で、早速ね、紹介していきます。こちらのシャツになります。はい。2つ。でもこれ同じ形の、シャツなんですよね。同じブランドの。で、まずはこっちから紹介していきたいと思います。まあ、こっちのシャツのブランドはね、本当に、この YouTube のチャンネルで何度も紹介している、スティーフっていうブランドのシャツなんですけど、一見ちょっと僕っぽくないかっこいいシャツというか、なんかシュッとしてる感じが、ちょっとなんかこう、普段自分でも着てない感じやなっていう。毎シーズン、このタイプのシャツがスティーフから出てて、違うシーズンのものなんですけど、まあ周りの先輩が着てんのを見て、え？みたいな、むちゃくちゃかっこいいやんみたいな、いつもなんていうんですか、地中海とか行ってもこのシャツじゃなくて違うもの、もうちょっと目に留まるものをこう購入してきたんですけど、今までちょっと先輩が着てんのを見て、あ、次のシーズン俺ちょっとこれよかったら買おうと思って、今季、まあ、23AW のシーズンでこのシャツあったんで、地中海でオーダーしたものを最近購入しました。まあ、これちょっとなんかこうシワすごいな、わかります、もうええ生地みたいな、これ画面越しでもわかんないですか、これもうええ生地でしょ、すごい、こうやって。これもすごいの。こうやって、ほら、見て。すいません、ふざけすぎです。とりあえず、着心地が素晴らしくて、気持ちいいです。着てて。わ、すげえ軽い、みたいな。めちゃ軽いってなってて。じゃあ、ポケットもですね。かわいいんですよ。で、まあ、ここにポケット、ついてることによってインしたりとかできないんですけど、タンタケに作られてるんですよ、多分。結構短いです、着たら。で、僕は普段やったらちょっとサイズ3表記かな、まあでも L ですねを多分買ってたと思うんですけど、最近ちょっとこう短いというか、そういう丈が好みなんで、サイズ2にしました。
特徴としてはこちらにあのね、こちょっと待ってください、こっちの方が分かりやすい、同じシャツなんで、この後ろにこのベルトついてるんですね。スーツのベストあるじゃないですか、ベストの後ろとかについてるベルトっぽくなってて、ベストとシャツが一緒になったみたいな、そういう見え方もしてくるシャツで、まあやっぱりこう面白いですね、そういうデザイン、僕はすごい好きです。はい、着てみました。あのやっぱちょっと自分でもこう見慣れない雰囲気やなぁと思うんですけど、シュッとしとって、でもまあやっぱりこうかっこいいですね、どっちかって上品になる感じ、自分の中では上品に行きたい時はちょっとこれ、まあなんかこういう感じで合わせたりとかをこの冬したいなって思ってます。このジャケットもスティーブですし、今履いてるパンツもスティーブです。正直めちゃめちゃ合ってます。全身映すスペースないんで、こういう感じなんですけど。この汗はマジでちょっと最強クラスっすね。はい、ちょっとかっこよすぎるもんして。そういちってなると思う。小学生の時の同級生とかに会ったら、そういちって言われると思う。うん。まあそれはそういちなんですけども。はい。すみません。Coffee break. Breakfast time. シフォンケーキを足で食うっていう、あのアラル探検隊のやつありましたよね。なかったんですけど、あの今思いついたんでちょっとやってみました。わかるかな？こちらのファミリーマートさんのシフォンケーキになってます。あのクリームがあのすごい美味しいです。はい。これめちゃくちゃうまいですね。はい。ありがとうございます。はい。続いてはね、もうちょっとだけ先ほど登場したんですけども、こちらのあの、なんていうんですか、まあ、生地違いのものになるんですけど、こちらはですね、あの、スティーフさんと、僕がもう、一番お世話になってる、セルフショップの、あの、シダウッドさんの、あの、エクスクルーシブ別注のシャツです。あの、なんて言うんですかね。いや、もうその同じ形なんですよ、多分。その、ちょっと、ここの丈、ここの長さとか、なんかそういういろいろな、ちょっと、違いはあるかもしれないんですけど、まあ多分基本的には生地違いのシャツになってて、普段やっぱり色違いのものを買ったりはしないですけど、あんまり。でも生地違いなんで、ちょっとこの迷ったんですよ。さっきのやつは受注してるし、受注してからこれも出るよってそんでも知ったんで迷ったんですけど、でもこの感じはもうちょっと買うしかないというか、それとはまた別にやっぱちょっとやっぱ特別なもんあるんですよね、やっぱり。お世話になった、シダウッドさんの別注っていうことで。僕あんまりその、なんていうんですか、経年変化とか、大人なんですけど、まあ大人になって、このまま年を重ねても、長く着れる洋服です、みたいな。そういうことを考えて買い物しないんですけど、これに関しては、ちょっともう、自分がおじさんになっても、着ていきたいシャツっていう、感じで買いました。はい。だからまあいろんな思いが詰まってこのシャツはちょっと特別なものなんで、もう即決買います。また一回も洗ってない状態なんで、であのこれ洗ったらあのすごいあのいい風合い出るやつなんですよ、多分。これ絶対いい風合い出てくるやつで、実際洗ったやつも見たんですけど、めちゃくちゃかっこよかった。でも僕はあえてまだ洗ってないです。でちょっとあの、羽織ったんですけど、まあ、さっきのやつもそうなんですけど、なんかこのシャツに関してはもうちょっと巧妙なスタイリングというか、まあ、レイヤードとか、もうそういうのも必要ないくらいシンプルでいいというか、でももうこういうジャケット羽織った
だけみたいな。それだけで多分これもう一発洗っとったらもっとかっこいいと思う、このスタイリングは。そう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 、うん、そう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 、まあ、とりあえずかっこいいです。そのそうですね、たびたび紹介してるブランドではあるんですけど、なんならあの SS24SS もスティーフは受注してます。はい、東京に行ってより苦しい生活が待ってるかと思うんですが、もう受注してます。はい、時間ない中でね、この動画撮っときたいなと思って。まあもう寒くなってきたらシャツもやっぱりね着なくなっちゃうんで、こっちの家で撮っとこうかなと思って、サクサクっとなってるんですけども、いかがでしたでしょうか。自分いけてんなって思った方いましたら、はい、チャンネル登録、高評価、そしてあのコメントが一番嬉しいんで、よろしくお願いします。まあ何でもいいですよ、そのシャツこれよとか、どっちのシャツの方が似合ってたよとかでいいです。好きにコメントしてください。インスタグラムやってるんですよ、はい、結構いい感じでインスタグラムやってるんで、あの概要欄の方にですね URL 貼ってるんで、そこから飛んでもらってフォローしてくれたら嬉しいです。お願いします。それ全部してくれたら歓喜、それだけ。じゃあ